あいつがね、何言うか知らんもん。何話す？知らんもん。どんだけお前に俺も言いてえ。
じゃあなんで制作は行こうか迷ったんだけど、いや、課金代っす。行きましょう。回収してますよね。わかりました。わかりました。あれだってさ、ブリ結構、はい。あれ結構一段上がったさ。はい。で作りもコットンを新しくつけたんだろうなみたいな。
来たね来たね。そうそう。今のところは多分